の辺りは下りが緩やかで歩きやすいです。倒木の下をくぐります。引っかかる。バックパックが引っかかる。標識があります。宮ヶ瀬まで 5.6 キロの標識です。というわけで時刻確認をやっておきましょう。角度大丈夫かな、これで。こうかな。12時43分44分ですね。それでは進んでいきましょう。この辺は少し見晴らしがいいですね。遠くの方にかすかに街が見えております。
動物の糞があります。往路では気づきませんでしたね。鹿ちゃんっぽい糞ですね。花粉が飛んでおります。カモシカちゃんでしょうか、鹿ちゃんでしょうか。鳴き声が聞こえました。鳴いています。鳥ですかね。わからないですね。鳥ですかね。金属製の参道のところまで来ました。